はい、皆さんこんにちは。今日はイベント情報トミカ博について見ていきたいと思います。タカラトミーさんのホームページに10月4日に更新されてるね、トミカ博 in 名古屋です。で、開催日が2018年の12月14日金曜日から12月24日までになってるね。うん、結構年末の忙しい時かな。で、入場記念トミカは TDM ウォータードライブとイスズボンネットバスだね。これは以前もこういう感じの組み合わせだったかな。で、ちょっと気になるこのショッピングゾーン見てみたいと思います。ショッピングゾーンのご案内随時更新していくよ、待っててねになってるね。まだ詳細は出てないです。で、チケットの方を見てみると、で、前売り券のチケット販売はもう始まってるんだね。10月1日から販売開始になってます。その他アトラクションゾーン見てみようかな。そうだね、アトラクションゾーンとか展示ゾーンっていうのもまだ詳細は出てないんだね。で、今年の夏休みに開催されたこの横浜トミカ博では、入場記念トミカはやっぱり一緒だね、 TDM ウォータードライブとイスズボンネットバスだね。で、横浜トミカ博で販売が開始されたイベントモデルのナンバー27ラフェラーリだね。これは手に入れられなかったから今回の名古屋で発売された時には買いたいと思います。でもまた人気だから品切れたりするのかな。で、横浜トミカ博ではこのスペシャルモデルスープラだよね、これも発売されてこっちは買えたけどね。で、このスペシャルモデルのスープラをまだ手に入れられてない方はお近くのトミカショップ見てみるといいかもしれないね。まだ在庫がひょっとしたら残ってるかもしれないです。つい先日はタカラトミーモールでも発売されたもんね。数時間で完売しました。で、前回開催されたトミカ博in横浜ではこんなイベントモデルあったよね。マツダコスモスポーツのパトカーとか、ミゼットお寿司屋さんバージョンかな、ムルシエラゴとか、あとは CHR かな。あ、そうだね、このシボレーカマロ、これもなかなかかっこよかったよね。で、恐竜運搬トラックとかね。そうね、この辺も一部品切れたモデルがあったね。で、なぜかこのラーメン屋台も前回品切れしてました。あと品切れしてたのがこのアンパンマンシリーズのドリームトミカコキンちゃんだね。なぜかアンパンマンはまだあったけどコキンちゃんは品切れてたね。はい、こんな感じでトミカ博 in 名古屋12月開催だね。で、詳細がまた更新されたらまたアップしていこうと思います。で、ちなみにこのプラレール博in 大阪、これも更新されてて、なんと開催日は1月1日、お正月だね。車で行かれる方は交通渋滞がちょっと心配だね。はい、今日も最後までご覧いただきありがとうございました。またチャンネル登録の方もお願いします。今日もおしまいです。バイバーイ。